皆さんこんにちは、ロトサービスです。この頃、有名人の発言や行動を批判するニュースが増えたと思いませんか？そしてそのようなネットニュースに寄せられる批判コメントやバッシングの数々、例えば不謹慎だ、常識がない、見損なった、恥を知れなどなどです。このような不寛容な社会的傾向に危機感を覚えませんか？人間は他人を批判し始めるともっと批判したくなります。例えば誰かに遠慮して言いたいことを我慢していたとしましょう。そして何かのきっかけで怒りの言葉を発してしまいます。すると今度は遠慮なしにその人に怒るようになります。そしてそれがエスカレートしていき、そのうち第三者から見た場合でも、それは言い過ぎなんじゃないの？と思われるようなことを平気で言うようになります。またそのことを自分自身の良心が咎めても、この人が悪いんだからと勤めて自分を正当化しようとします。このようなケースが思い当たらないですか？子供が行う弱い者いじめがこれに当たります。このような人は社会から孤立していきます。このように一度他人を批判し始めると、他人を批判したいという気持ちがさらに強まります。それだけではありません。批判の対象としていた人の悪い面を自分自身に取り込むことになります。大嫌いだった人の悪い真似をいつの間にか自分がしていたという経験はないでしょうか？ねえよ、そんなもん、と答えた方、どうやら大嫌いだった人の悪い真似をしているようですね。このように他人を批判するという行為は、自分自身と周りの人を不幸にする行為なのです。なので、私たちにとって、無益なことや、心を高めるものでないことは考えないようにしましょう。自分の心の中の有害な考えや、悪意のある考えについては、反発したり、逆に受け入れたりすることなく、無視して二度と考えないようにすることです。心の力が強ければそれができます。強い心は寛容です。弱く不寛容な心は簡単に環境に左右されます。不寛容な社会は不幸を生み出します。私たちの社会を不寛容なものにしてはいけません。今日もご視聴ありがとうございました。ロトサービスがお送りいたしました。では、さようなら。